もっとスイートな愛を感じてたいの。いいも悪いも見た目じゃね、おとなしそうなほど騙されるの。Be alright 今は海にお任せ。Be alright 君はどっちがいい。大切なことはそう見えないの。そうこれはさリレーの抵抗よ。きっとずっと止まらないからさ。手を上げて振り回してまだまだ行くよ。そうこれがさリレーもっと騒いで。きっとずっと終わらないからさ。手を上げて振り回してもっと騒いで楽しみたい君と。一切がさえもさらけ出せばいいなんてアドバイスどういうつもり。一体全体も何を信じた